美味しいだけじゃなくて、この美術品、工芸品を作っているようなこだわりがあるんだっていうことで、我々として強調したいという思いで、クラフトという言葉を使わせていただきました。花が咲く前につぼみを、しっかり落としたりして、ならせる実の数を制限することによって非常に美味しい岡山の白桃が出来上がります。そういった桃の木が持つ力、を人間が邪魔しすぎないようにしっかり引き出してあげるように頑張っています。葡萄その品種らしくきちっとした房の形になったりですね、粒の大きさが揃ったり、ちゃんとした色ができるように、管理の方は心がけております。満足のいただけるブドウをお届けできるように頑張っていきたいと思いますので、皆さんご期待ください。